君らはそのスズメの脳みそやし、スズメの心臓から、まあこれぐらいの猛スピードなんやろね。まあそれで、その解釈でやってる、そのね、解析でやってると思うけど、その分析でね。だけど、ある言い方もあるよね。それは、全部同時に来てるんですよ。そのオールスターキャスト的に。全てのことが今この時に同時に来てるんですよって。そういう考え方もあるね。そうやって別にスズメのスピードじゃなくてもね、同時に来てる。だから、ヨハネ黙示録も1ページ目から最後のページまでの全ページが同時にバーンって来てるわけでしょ。そういう考え方はわかるわ。じゃあ、太平記の時代のね、もう最初から最後まで同時にバーンって来てるわけでしょ。お客さんもそうよね。応仁の乱もそうなんだ。バーンって同時に来てるね。11年間の全ての出来事が同時にバーンってね。で、日本だけじゃなくて、まあ、日本もそれだけしかなかったわけじゃないけどね。桶狭間の時代にもね、他にもいろいろ来てるやんか。それも同時にボーンって来てるやん。で、あとはまあ、ヨーロッパとかやったらな、ルネサスの時代やな。まあ、戦争で言うと有名なラベンナの戦いが世界史で習ったら、それもボーンって来てんねん。それは何かって言ったら、まあ、フランスと、教皇軍っていう、教皇、ローマ教皇、バチカンとフランスが激突したけど、まあ、バチカンの味方に、スペインがついて、まあ、基本フランス対スペインのラベンナの戦いがあった。ボーンって来てるね、今。ね、他にもいっぱい、オスマントルコがね、東ヨーロッパをね、侵略してたね。それもボーンって来てるんや。ほんまあの時代いろいろあってんで。ね、ヨーロッパルネサンスの時代やし。十字軍はまあちょうど終わったところはね。まだちょっとなんかいろいろあったはずやから、ボーン。まあ来てるわね。イスラエルも建国されたりね。あれ十字軍のさ、あれやろね。その、十字軍もこの時代にボーンと来るから、だからイスラエルもまた建国されたんでしょ。まあ十字軍の時代もね、イスラエルみたいな国をね、まあ、キリスト教のね、国を作ってるわけやから。ヨーロッパがね、なんて言うのかな、ラテン、あそこですか、ラテン帝国って、なんて言うかな。それが十字軍の目的やったけど、まあ結局その、商売目的に、ね、もうすぐすり替わったそうです。で、ルネサンスが起動したんですって。ただその後にね、ペストがやってヨーロッパで。で、ヨーロッパ人はぐっと黙って。なんでかって。まずいことあいつら絶対いないから。十字軍なんかしたからタタリが起きたと。アラビアでは言っとった。で、メソポタミアでも言っとった。エジプトでも言っとった。まあ、フェニキアでも言っとった。トルコでも言っとったわけ。あいつら十字軍したからタタリがあったみたいやなって。でも助けへんかって、イスラム教徒側は。だって十字軍なんかしてきよってやつに、なんでスパイスとか売らなあかんの？そんなん嫌やでって言って。だからヨーロッパ、ペストになっても、誰も助けてくれへんかって。ほんで大航海時代、もう、アフリカの、そのケープタウン周りで、アジアのスパイスを買い付けに行こうっていうのが、始まったわけ。それが原因やね。だからそのアラビア商人がスパイスを高く売るからとか意地悪するからじゃなしにね、その前に十字軍をヨーロッパがやったから、その後にそのタタリ、まるでタタリみたいにペストがヨーロッパに起きたから、だからアラビア商人はヨーロッパにスパイス売らんかってそりゃそうやな。そういったこともこの時代にブーンってくるわけ。ワクチン売らへんみたいな。すごい、全部同時に来んの。そっちの解釈ですか？